パスボールになりました。今日ここまでは4打数1安打、そのうちの1本がホームラン。見送ります。微妙なところを攻めてきます。この回2アウトまでは簡単に来ました。しかしその後ヒットを打たれました。しかしこれは惜しくもファウルです。ちょっとファウルでね、助かりましたね。そうですよね。さあいい当たりだ。いい当たりだ。右中間に上がった。ワンバウンドヒット。打ったバッター一塁受けた。ボールが返ってきたが、セカンドランナー今ホームイン。タイムリーツーベースヒット。6対0、1点を追加。これは痛い1点、ダメ押しになる1点になります。さあもう1回今のシーンです。この追加点のチャンス、ドラゴンセカンドのランナーを変えてきました。かわいい塁についています。さあ打順が移っていきます。井上左の打席に入っています。今日のバッティング4打数2安打、ホームランが1本あります。これも痛烈な打球、ファーストへの打球、一塁これはアウトです。これで3アウトチェンジ。9回の表を終了。しかしドラゴン1点を追加、6対0点差を広げました。9回の裏、最終回の攻撃です。その裏の攻撃のトップバッター、フラ。最終回の裏、ノーアウトです。1投目はどうでしょう。その初球は外のボール、ワンボールです。2球目はどうか。外へ持っていきましたが入りません。1球、2球と外へ行きました。9回の裏、カープの攻撃。さあ3球目はどう。低めの球が打ちに決まります。低めを丁寧に攻めています。この試合の奪三振の数が3となっています。さあバッター有利、低めのボール打った。ショートが抑えます。一塁に送ります。一塁はアウト、余裕がありました。フラショートゴロに終わっています。そして次の9番森下、左のバッターボックスです。ここもまずワンアウトにしています。さあ最初の1球バッター詰まらせました。今度もショートへのゴロになりました。一塁へ、一塁これは余裕でアウト。森笠ショートゴロに終わりました。次のバッターはどうでしょうか。尾形、ここでゲームセットとなってしまうんでしょうか。尾形、このゲームは塁に出られていません。さあシャットアウトで勝利を飾るか。初球ボールノーワンです。9回の裏、2アウトになっています。次の2球目、低いところへ決めてきました。平行カウント、ワインエンドワン、2アウトになりました。さあ3投目、今度は変化球。さあカウント2エンドワン。さあ完封勝利は目前。やっと空振り三振、試合終了。タイムはハットに当ててくれませんでした。この試合は6対0、ドラゴンズ、カープを破りました。さあ、今日のゲーム、ご覧いただいてまいりました。今日のゲームの解説は、田尾康さん、宮本和智さんでお届けしました。ありがとうございました。どうも、ありがとうございました。それでは皆さん、失礼いたします。We'll be right back.